宇宙には秒速に 1000km の風が吹く。宇宙には地球の100倍以上の風速を持つ惑星が存在する。極端な温度差と気圧の変化によってとてつもない風が生まれる。海王星では秒速 600m を超える風が吹き、HD189,733B では秒速に 1000km の風が確認されている。宇宙の台風は命を吹き飛ばすレベル。体験したいとは思えない。